中、この辺の真ん中に来るような目剣とでいいです。打ち止めてくればいいです。これでいいです。はい、で、この刃先を使って面を落としていきます。C1 っていうことですから。はい、回します。まあ、本来なら他のバイト使いますけど、刃先ゆっくり当ててください。ゆっくりと、ゆっくりと。ゆっくりと、ゆっくりと。刃の幅あるね。この刃の幅あるね。はい、この刃の幅でこの角を当てるわけなんだけども、もし、C1。ゆっくりとゆっくりと。ゆっくりとゆっくり。はい、こういう感じで落としてくれれば、ね、角が落ちます。これね、あんまりこのさっきゆっくりゆっくりって何度も言ったけど、早くやっちゃうと、まずね、こう面取るってことはこのバリが出ちゃいけないんですよ。あんまり早く押しすぎると結局その送るスピードが速すぎちゃって、回転数に対してね、結局バリがこうめくれができちゃうんです。どうですか？難しいですか？はい、難しいです。どういうところが難しいですか？一撃に合わせるところとか、微妙なずれるところとか難しいです。君は初めてですか？これやるの？はい、初めてです。初めて。始めました。はい。はい、今やってるところはそこです。で、その次にこうなって、最終的に切ってこうなると。なるほどね。ありがとうございます。次ね、面取りが終わりましたね。そしたらいよいよここを突っ切ります。これで、はい、ね、長さが17ね。何か分かる？だから突っ切った後はこっち加えて、でこっちのお尻をバイトできれいに落とす。逆に加えます。落ちるから、さっきと同じように、さっきは水入れしたけど、今度はそのまま中心まで持っていけば落ちますから。今度は少し長いよ。はい、じゃあ回します。大丈夫ですか？ちょっといいですか？はい。最初に少し切削油つけておいてください。で、いきます。ここから単面から何度も言うけど、ここから18ね。ここの8から18のところでこいつを突っ切ります。で、ゆっくり。組んできて、ちょっと見ます。で、溜まってきたな、ちょっとこういうほら、くずが溜まってるでしょ。こうやってフォークで落として、そしたらまたこいつを作る。で、地道にこう切っていく。っていうやり方で。踏み入れます。出します。
こういくね。そのままずっていく。勝手に落ちるから飛んだりしない。入った。落ちた。やったね。熱い？熱い。はい、完成品にして。おお、すげえ。おし、ほら。よし。あ、来た。これ熱いよね。相当これ熱いよね、これ。すっごい熱い。ウエス使ってきた。初切断。はい。どうですか。腰が痛いです。ちょっと切断したやつ見せてください。はい。はい。初切断ですね。はいはい。いい作品できました。はい。